くもその魂は熱く燃えております。バーニング、小林健太が入ってまいります。僕らの怪物ジャンボ鶴田が入場してまいりました。鶴田、小橋、ジャンボ、鶴田、特別試合シングルマッチ時間無制限一本勝負を行います。青コーナー、小橋、270ポンド、小橋、小橋ケンタ、小橋、赤コーナー、285ポンド、ジャンボ鶴田、木槌がゴングの眠りを覚ましてまいりました。さあ桃田さん、見どころ満載の今日の一戦なんですが、どのあたりに注目されますか？そうですね、この試合お互いに負けるわけにいかないですからね、そのあたり注目じゃないかと思いますよ。なるほど、まさに意地と意地の戦いといった感じですね。そうですね。ロックアップ、巻き投げで切り返します。組みに行きます。ボディースラム、行くのか、ボディースラムで叩きつけます。掴んだ、打ってまいります。蹴ってまいります。組み合います。返してまいります。ロックアップ、逆に返します。先ほどから館内のボルテージがすごいんですが、戦っている時ってお客さんの声って聞こえるもんなんですか？いや、あのね、全部は聞こえないですけど聞こえますよ。まあ苦しい時とかほんと頑張れますからね、ファンの声援っていうのは本当ありがたいもんですよ。そうなんですか。逆に投げてまいります。組み合います。逆に倒します。僕らにプロレスの素晴らしさを教えてくれたこのジャンボ鶴田、ジャンピングに完全無欠バックドロップ、そして王を繰り出すその姿はまさに永遠の若大将であります。このあたり一発一発が重いですね。そうですね、これはダメージがあると思いますよ。チョップがうなってまいります。組みに行きます。逆に投げてまいります。スリーパーに捉えます。ロープブレイクであります。チョップであります。行くのか、巻き投げで繰り返します。掴みます。キックで返します。掴んだ、振り落とします。行くのか、巻き投げで切り返します。投げ技を使う格闘技ってのは受け身というものが絶対必要なんです。プロレスは柔道やアメレスと違って投げられたら終わりじゃないですからね、そういうところが大変なんですよ。なるほど、投げられても立っていかなければなりませんもんね。そうですね。この辺りのグランドサッカーなんですが、いかがですか？そうですね、こうやって攻めることによって自分の展開っていうかペースに持っていきますからね。そうですか。バックからスリーパーに入ります。ロープに逃れます。
水平を打っていきます。掴みます。させません。逆水平引き起こします。骨がきしむ音すら聞こえてまいります。起こしたハンマー気味のパンチ。抜くのか。リバースで返した。ここは連続で持っていきたいですね。ここで自分の流れに持っていきたいですね。蹴り上げていく。すごい顔で打つ。巻き投げで切り返した。小脇に抱えエルボーで切り返す。あっとネックにガードアップ。立たせていく。ブレンバスターで切り返した。引き起こす。ラリアット投げ倒し。奥歯を噛みしめた。投げっぱなし。腰に手エルボーで返す。トップロープを奪う。バックに回る。あっとコブラツイスト。岸壁の母の胸に抱かれました。小股に挟んだ。あっと返した。岸壁にたどり着きました。腕を回した。ブレンバスターで切り返した。抱き起こす。いけるか。逆に振り返した。タックルぶちかわし。放って
行くのか。ダイビングしてる翔だ。顔面蹴り上げる。キック強烈。起こした。引っこ抜きか。リバースで切り返した。無人島に着陸してしまった。抱き起こす。抱えた。五臓六腑に染み渡る。すごい音がした。バックを取ってエルボーで返す。腰に手を回した。今は当たりに行ったんじゃないですかね。脳天したたか打ちつけたか。容赦のない攻めだ。チョッパー。顔面へのキック。キック強烈。顔面蹴り上げる。あっとキック。小脇にかかってエルボーで返す。ドラゴン行くのか。ドラゴン投げ捨て。首から突き刺さった。顔面へのキック。20分経過。20分経過。ロープに振った。バックに回ってスリーパー。小脇に抱えエルボーで切り返す。バックに回っ、ジャーマンスープレックス。3つは入りません。引っこ抜きか。あと逆に返した。エルボーで返す。ガチッと組み合った。巻き投げで切り返した。重い逆水平だ。カバーした。チョップ強烈。引き起こす。首をかっ切ったか。抜くのか。リバースで返した。トゥーカウント。まだ足りません。頭を掴んで、あっと逆に蹴っていった。起こした。小脇に抱え、あっと耐えた。あっと外した。足を抱えた。バックを取って、ジャーマン。肩に力を入れた。ワンナリアリアット。バックを取って、ボルトキングで切り返す。ミミズバラになる。25分経過。熱すぎる戦いだ。完成度号が鳴りやまない。これは最強の格闘技プロレス。抱き起こす。チョッパー。立たせていく。小脇に抱えた。